を谷よりさん何が縁にかけて安定させます。こういう、あ、分かった。こういうことだよ。はい。入る人にギリギリ入れないじゃん。こうしてね。よし。何が全然回らん。本当に角度悪いか。そんな硬いことある？これ寝っ転がってる場合じゃねえ。全力で。よいしょ。せーの。せーの。新品だから硬いんじゃん。新品だから。あ、来た？もう一回やればいくかな。なんで？よし、ここだな。あ、来てる。すごいね、これ。なんて便利なの？よいしょ。お、手で回るから、来ますって。あ、来た。うわー、高っ。あ、汚い。汚れちゃった。これ。何これ緑。全部に。うわ、布団みたい。ます。います。中も。中が緑なんだ。取れない。緑取れない。いいな。止まった。よいしょ。どっちに回すんだこれ。こっちか。こっちか。お、閉まってしまった。よし。こうして。オッケー。オッケー。オッケー。そんな回んないことあるか？
毛がプルプルしてきた。おっとしょうがないか。いいかな。したらこれをそしてこれなんかね、こうして見るんだっけね。します。完成。ちょっとね、あれキックスタートっていうのやってみたいね。あそしてよっなんでせーの。